し訳。私より先に地獄へ。またこんな時代は早く終わらせよう。レオン。レオン様、おい、これ式の傷でなりません。その通りです。軽んじましたね。
また強くなったぞ。我が敵を撃て。大切なのは我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。
まだ学ぶべき。逃げようとどうするぞ。うわっ